こんにちは、東京ベジライフです。前回の動画では卵乳製品不使用グルテンフリーのケーキの作り方をご紹介しましたが、たくさんの皆様に動画をご視聴いただき、またレシピを試しましたというメッセージもたくさんいただき、どうもありがとうございます。今回の動画ではその続編として3種類のパイ、タルト、そして3種類のクッキーの作り方をシェアしていきます。前回の動画と同様に卵乳製品不使用グルテンフリーはもちろん、砂糖油控えめでヘルシー、美味しい夢のようなお菓子に仕上げていきます。それでは早速作っていきましょう。最初にアメリカの定番デザートパンプキンパイを作ります。まず基本のパイタルト生地から甜菜糖大さじ2、米油大さじ3、植物性ミルク大さじ2を合わせ、よく混ぜ合わせて乳化させます。コーンスターチ 25g、 米粉 35g、 おからパウダー 25g、 アーモンドプードル 25g を加えたら、ゴムベラなどで生地がそぼろ状になるように切るように混ぜ合わせます。生地を3分の1ほど分け、3分の2を18センチのタルト型またはパイ皿の底に広げるようにして入れたら、手で押し固めます。残りの3分の1の生地で側面を同じように押し固めていきます。フォークで全体に穴を開け、180度に予熱したオーブンで10分焼きます。その間にパンプキンパイのフィリングを作ります。パンプキンパイはアメリカの家庭でよく登場するデザート。特に11月の感謝祭では欠かせない存在です。かぼちゃは皮を剥き、種を取り除き、適当な大きさに切った状態で 400g ほど用意します。蒸し器または電子レンジで柔らかくなるまで蒸し上げたら、植物性ミルク 200ml、 コーンスターチ大さじ2、濃縮甘酒大さじ3、塩1つまみ、シナモンパウダー小さじ1/2分1、クローブ1個、ジンジャーパウダー小さじ8分の1、ナツメグ小さじ8分の1を加え、滑らかになるまでブレンダーにかけます。焼き上がったパイ生地にフィリングを流し入れ、表面をならしたら180度のオーブンで40分焼きます。常温または冷蔵庫で数時間冷まして、フィリングが固まったら完成です。サクサクの生地にクリーミーでスパイシーなパンプキンフィリングがアメリカのお母さんの味を思い出させてくれます。そのままでも美味しいですが、前回の動画でご紹介したココナッツホイップクリームとよく合いますよ。ぜひお試しください。次に同じ生地を使ってこれからが旬の梨を使い、アーモンドクリームタルトを作ります。皮を剥き、適当な大きさに切った梨は柔らかくなるまで少量のお水で蒸し煮にしておきます。アーモンドクリームは生のアーモンド4分の1カップと生のカシューナッツ4分の1カップを一晩浸水させ、植物性ミルク 200ml、 濃縮甘酒大さじ4、コーンスターチ大さじ2、米油大さじ2、アーモンドプードル 10g、 ラム酒小さじ1とともに滑らかになるまでブレンダーにかけます。焼いておいた基本のパイタルト生地にフィリングを流し入れ、上に梨を並べていきます。フィリングを入れすぎてしまいましたが、梨の重みで傘が増しますので8分目くらいまでにしておきましょう。180度のオーブンで40分焼き、常温または冷蔵庫で数時間冷ましてフィリングを固めます。梨は砂糖を加えず自然の甘さのみ、ラムとアーモンドの香りが絶妙なアーモンドクリームと合わせると大人な味わいのタルトになります。梨の他に洋梨、桃、りんご、いちじくなど旬のフルーツでお楽しみください。3種類目は甘酸っぱく爽やかなレモンタルトを作ります。生のカシューナッツ4分の1カップは一晩水に浸水させておきます。植物性ミルク 200ml、 濃縮甘酒大さじ4、コーンスターチ大さじ2、米油大さじ2、防カビ剤不使用のレモン2個分の搾り汁約 50ml と皮をすりおろしたもの約大さじ2、ターメリック小さじ8分の1を合わせ、滑らかになるまでブレンダーにかけます。
焼いておいた生地にフィリングを流し入れ、180度のオーブンで40分焼き、常温または冷蔵庫で数時間冷ましてフィリングを固めます。爽やかなレモンの香りが残暑の暑さを吹き飛ばしてくれます。甘さ控えめでレモンの酸味を効かせていますので、お好みでレモン汁の量を調整してみてください。クッキー3種類はまずベーシックで簡単にできるサクサククッキーを作ります。米粉 50g、コーンスターチ 25g、アーモンドプードル 25g を合わせておきます。甜菜糖大さじ2、植物性ミルク大さじ2、米油大さじ2を合わせ、よく混ぜ合わせます。合わせておいた粉の材料をふるいにかけ加え、塩1つまみを加えたら、ゴムベラなどで生地がそぼろ状になるように切るように混ぜ合わせます。ひとまとめにして保存袋に入れ、四角い棒状に成形したら、冷蔵庫で30分以上冷やし固めます。冷やし固めた生地を1センチほどの厚さに切り、側面に甜菜糖をつけます。160度に予熱したオーブンで10分、温度を180度に上げて13分焼けば出来上がり。粉以外の材料を合わせた後に、ビーツの粉小さじ2、または抹茶小さじ2を加えて、あとはプレーン生地と同じく粉の材料を加え、成形して焼けば、レッドとグリーンのクッキーになります。ビターチョコクッキーにするには、粉の材料の配分を少し変えて、米粉 30g、コーンスターチ 25g、アーモンドプードル 25g、無糖ココアパウダー 20g にして作ります。カラフルなサクサククッキーは見た目にも美しく、お茶会の手土産にぴったりですね。次にしっとりとした食感のジャムクッキーを作ります。濃縮甘酒大さじ2、植物性ヨーグルト大さじ3、米油大さじ2、植物性ミルク大さじ1と2分の1を合わせ、よく混ぜ合わせます。コーンスターチ 25g、米粉 50g、おからパウダー 25g を加えて、ゴムベラなどで生地がそぼろ状になるように切るように混ぜ合わせます。ピンポン玉ほどの大きさに生地をまとめたら、ベーキングシートの上に真ん中をくぼませて成形します。お好みのジャムをトッピングし、180度に予熱したオーブンで18分焼き、常温で十分に冷まします。ボウル一つで簡単にできるおやつにぴったりのクッキー。生地はジャムの甘さを考えて甘さ控えめになっていますので、ジャムを使わずナッツなどを混ぜる場合は甘酒の量を調整するかメープルシロップなどを足してみてください。最後にこちらもボウル一つで簡単にできるオートミールレーズンクッキーを作ります。アーモンドバターまたはピーナッツバター大さじ2、濃縮甘酒大さじ3、植物性ミルク大さじ2を合わせ、よく混ぜ合わせます。オーツ麦 50g、アーモンドプードル 50g、塩1つまみを加え混ぜ合わせたら、レーズン大さじ2を加え混ぜ合わせます。ベーキングシートの上に成形し、180度に予熱したオーブンで15分焼き、常温で十分に冷まします。甘さ控えめで程よいしっとり感のグラノラバーのような味わいのクッキーなので、朝食にもおすすめです。シナモンやナッツを加えたり、レーズンの香りにチョコレートチップにしたり、お好みのオートミールクッキーに仕上げてみてくださいね。いかがだったでしょうか。今回は卵乳製品不使用、グルテンフリー、かつ砂糖油控えめでヘルシー、美味しい夢のようなパイ、タルト、クッキーの作り方をご紹介しました。レシピをお試しいただけたら、ぜひインスタの方でハッシュタグ東京ベジライフでシェアしてください。それでは See you next time!